Hello there. Well, the episode number 2, my playthrough of the Witcher 3, playthrough number 4. Yeah, number 4. Previously, I did with the builds of the Wolf Spirit this time I will pack my gold as the Griffon, which would work nicely for the science, for example, but out of all schoolgirls, it by far looks the most ugly, I suppose. Yeah. Nevertheless, previously I did kind of stuck to the quest in which I tried to kill that ghost out of the source of war of all villages. But I solved the problem. And now, simply let's begin. I will simply explain how I solved the problem in which I started. The launcher is moving. There it is. So basically, yeah, I was playing without the broadcast. My attempt to solve the problem. I had no money, but I had to collect some needed gear. Game's still running. Yeah, quick reminder, I'm playing using the Japanese version. Japanese voices. You're welcome. So, yeah. Good. Well, this one I plan to put on air on the 2nd of October. And the frame rate is suffering. And suffering more. So here my inventory. You, wiper swords, and the jack. Warrior's leather jacket, which I need to roll help me in my own flights. Lost. What exactly I did? I simply ran throughout the map with the light launcher and picked every herb. By every, I mean every herbal, which I later sold to Tomira, collected minimum amount of money, and thus I was able to grab the needed swords and the needed jacket. And by far,
when you suffer from the purchase of these sets, the child would be able to become my herald from the level 4. Let's do it. This should help, and the battle won't be that hopeless. I don't know, it was coming from a patch for all four, and I mean, from mods, but collecting the harpies didn't make it easier. Simple kill, and to press the enemy button, and the harpies would be collected. The difficulty of this map is was that by one purple to me, I would usually pay you at least 1 pound. So basically, I had to collect 1,002, for example, with the purple, simple to get a little more than money. I wouldn't recommend such methods of collecting a good amount of money. But at the same time, personally, myself, I was very personal because, well, the ritual, you know, as you know, but see, almost 900 followers, well, on this platform, on Steam, also plenty of hundreds of followers on PS, and Tony Bob Martian. As you know, that's it. I simply, I personally ready to spend my time in this game and do such a useless thing because the running and the collecting for purpose. I'm simply ready to do so. As for anyone who would watch this, I don't know personally. If anyone is ready to do so, if anyone would be paying for my deathmatch, to be pretty much fine with the ones between my deathmatch. Dare ga inai ga? Kari ni dekaketeru. I was suffered from great help with the broadcast. My performance was great, I suppose the panel fixed this. Hello, Mr. Mislav. Mislav? Shhh! Did you hear that? オオカミか。いや、野犬だな。その通り、オオカミより危険な奴らさ。犬がオオカミより危険？そうは思えんが。本当だ。なぜかわかるか。いや、なぜそう思うんだ。オオカミは空腹を満たすために獲物を襲うが、野犬は狩りを楽しむ。人間みたいだな。人間は犬に多くのことを教え込んだ。残酷さも例外じゃない。グリフィンに殺されたニルフガード兵だが、死体はどこで見つけた？なるほど、ウィッチャーか。村人たちが話してたモンスタースライヤーかな。まあな。もちろん案内するのはいいが、あの犬どもが誰かを襲う前に始末しなきゃならない。手伝うか。その銀の剣で奴らを切ってもいいならの話だが。いいとも、グリフィンが逃げることはない。犬はすぐに逃げるぞ。足音に気をつけろ。行くぞ。
野犬はいつから問題になってるんだ。戦争が始まる頃からだ。行軍する兵士たちは女を見つければ乱暴して締め殺す。その夫は面白半分に殺して牛も殺す。でも犬はせいぜい蹴っていくだけだ。だからあの群れにはぐれた野犬ども遅かった。また誰かが襲われた。ディータ、知り合いか？一緒に領主の荘園で働いてた。今は黒の軍団の陣地だがな。こいつは馬番で俺は領主の狩人だった。だがそれもあの時まで昔の話だ。あの時までとは？村から追放されたんだ。何をやったんだ？俺は普通じゃないんだ。悪いがそのことは話したくない。俺も普通の人間じゃない。いやそういうことじゃない。狼付きなら助けてやれ。なんだって？狼付き、人狼といえばわかるか。何度か直したことがある。大抵は単純な呪いで。両親にはフロリアンという息子がいて、彼と愛し合った。二人で馬小屋にいたところをディーターに見つかって追放された。フロリアンは首を吊った。漁師は酒に溺れるようになり、領地は荒れ果て、簡単に言えばそんな話だ。すまんな。まあ遠い昔の話さ。ニルフガード兵を見つけた場所だったな。ついてこい。グリフィンについて何か知ってるか？あまり知らないな。お前は奴の獲物だがな、生き延びたければ少しでも知ろうと思うだろう。森の中では音を立てずに歩く。グリフィンに聞かれたり見つかることはない。ここだ。一人はそこの切り株の横だ。首がなかった。もう一人は枝にぶら下がって内臓が全部出て下まで。あんたも気をつけるんだな。大丈夫だ。俺はグリフィンを狩るのは初めてじゃない。もちろん最後にする気もない。威勢がいいな。幸運を祈るよ。地面が黒い。大量の血の跡だな。ニルフガード兵が宴会をしていてそこを襲われたのか。野営か。こっちの足跡は古い。そして深いぞ。重装備だな。ニルフガード兵か。死体は何週間か前のものだ。ここまで連れてこられてなお息があったか。さぞ苦しんだだろう。
骨だ。馬、犬、人間、ここ何ヶ月かの分だろ。メスだな。傷口に湧いた虫の卵が帰ってる。死後1週間くらいか。残ったグリフィンがオスだろうな。羽の軸が太く厚い羽毛、ロイヤルグリフィンか。くちばしのすり減り具合、全身に灰色の羽毛、10歳から12歳だな。グリフィンは若いうちにつがいとなる。オスも同じような年だろう。全身に深い傷を負っている。くちばしや爪には全く血がついていない。反撃した形跡はない。眠っているところを襲ったのか。あのオスがあれほど攻撃的だったわけが分かった。まず森にいたニルフガード兵を仕留めてから周辺をうろつき始めたんだな。とはやった。ベセムルと話そう。力の場だ。見てみよう。ブレスレットもだ。イグニほう、聞いたらしい。Maybe it went too simple. Only because I decided to grind. My brothers.仕事は終わった。井戸にはそこで殺された女の幽霊が取り付いていたが、もう追い払った。埋葬されなかった女が皆幽霊にならないといいが、でないとあそこは大変なことになる。そうなれば連絡をくれればいい。ちなみにクレア、フォルカ、ここら辺りは
知らないな。だが薬草医のトミラの話にクレアという名前が出てきた。その人かも。お礼だウィッチャー。バンディの結婚に備えて隠していた金だ。あんたがいなければ結婚するまで生きられなかった。今は少なくとも希望がある。マンディの結婚のために取っておけ。その時に俺の健康を祈って乾杯してくれればいい。温かい言葉だ。優しいんだな。でも手ぶらで返すわけにはいかん。せめてこれを幸運の物だ。北方の女は3日に一度しか入浴しないというのは本当だ。いや旦那、川の向こうの畑は誰のものだい。森の様だ。ボイアンクリミックの土地だ。いいやつだ。いいやつだ。ああいいんだ。そのボイアンは近々畑の様子を見に行くかね。なんだだ、収穫はまだまだ先なのに。他に必要なものでも。何か面白いものを売ってないか。何をお探しかによるわ。見てみてよ。じゃあな。なんだ、狼よ。ボルネであのアッキを倒してからもう半年も経っているんだな。ああ、アッキどころじゃなかったがな。あの男はドルガンって名だったか。安らかに眠ってるといいが、昔はもっと単純だった。怪物は悪、人間は善、今では全てがこんがらがってる。昔も今も変わらんさ。忘れてしまったのか。そうは言うが、お前も100歳近いんだから人のことを言えんぞ。いい知らせと悪い知らせがある。いい知らせはニルフガード駐屯軍隊長がイェネファーの行方を知ってること。悪い知らせはグリフィンを倒せと言われたことか。我々への交換条件などそれしかあるまい。話してくれ。グリフィンは巣を捨てた。おびき出して罠にかける。どんな調子だ。クロウネモドキを集めた。この香りで奴をおびき寄せられるな。香りというより悪臭だ。都会ごめん、腐った肉、肥やしい小便、田園地帯では定番の香りだ。トレトゴールのゴミ山の中でズーグルを飼ったのを覚えてるか。次の日は半日風呂に入ってたな。忘れるわけないだろう。嫌な思い出すぎてな。分かったことがある。奴はオスで、バルパインの森に巣がある。ニルフガード兵が森を焼き払い、奴の連れ合いを殺し、卵を潰した。それで十分だと思ったんだろう。いつもそうだ。専門家を呼ばずに自分たちで何とかしようとして、より一層事態を悪化させる。よし、準備ができたなら、あとは仕事に取り掛かるだけだな。準備はできた。善は急げだ。奴を襲撃しやすい場所を探そう。見つけてある。小川の向こうに畑と果樹園の広がる場所がある。広さは十分。遠いから邪魔も入らないだろう。よし、そこで会おう。ここでやることがある。山ほどだ。
小川が流れ黄金色に波打つ畑、いいところだ。待ち伏せに最適だ。場所選びなら任せろ。準備はいいか。始めよう。風向きもいいし、匂いはすぐに広がるだろう。よし、あとは待つだけか。来い、身を隠してグリフィンを待つんだ。それで、イエネファーを見つけた後はどうするんだ。仕事でも探すのか。いや、ケアモルヘンに行く。冬ごもりにはまだ早いぞ。確かに雪はまだ降らない。だがそれが心配なんだ。東の方ではニルフガード軍がポンター川を渡ったと聞く。ケアモルヘンまで数週間の距離だ。雪で道が隠れる前に奴らが谷まで来てしまったら、我々の足跡を消して道を隠さなければ。冬ごもりの話で思い出したが、今年はお前も来るのか。多分な。客も連れて行く。聞こえたか。近いぞ。じゃあ温かく歓迎してやろう。待て、これを。石弓？お前がいなかった間にカードの勝負で手に入れた。役に立つはずだ。おやおや、いつも悪徳について説教していたお方が賭け事とは。そこまでだ。相手はグリフィンだぞ。
よくやった。悪くない。だが上達の余地は残っとるぞ。人は一生学び続けるものだ。ウィッチャーは違う。長生きしたくないなら別だが、まあ話は後だ。グルフィンの首を見せに行け。馬を用意しておく。宿屋で落ち合おう。It's quite useful there. It blocks when it's points. これは一体何だ。ライ麦です。俺を騙せるとでも思ったか。こいつは腐ってる。そんなバカめ。クソ、いつになったら覚える。軍旗第二条第三項、不要品を納入した者は川の鞭で鞭打ち15回とする。連れて行け。やだ、頼む、やめてくれ。なんだ。人のいいおじさんを演じるのはやめたのか。演じたのではない。手を差し伸べたのだ。その手に唾を吐かれてはな。その手が彼らの家族の血で汚れているからだろう。くだらん。貴様が私の立場ならどうするんだ。その立場にはならんね。役目は果たしたんだろうな。約束は果たした。次はそっちの番だ。イエネファーはどこにいる。ビジマだ。馬なら一日で行ける。すぐそばじゃないが、なぜ黙っていたんだ。先に話してたらグリフィンを退治してくれなかったかもしれんからな。待て、まだ話は終わってない。報酬を受け取れ。不当な条件で働かされたなどとは言わせん。
Nice. Something nice to you. Yo. Hold on. ゆっくり。おいつくな。イエネファーはビジマにいる。現地で話を。どうした？周りを見ろ。一触即発だ。そろそろ出発しよう。そうだな。旅に必要なものを買い揃えよう。支度ができたら出発だ。ゲラルト、面倒には関わるなよ、絶対だぞ。Yeah, of course we should. I wouldn't. ユリはどこにやったの？おろしたのよ。次は黄金の太陽でも掲げる気？テメリアらしさを出すとまずいの。奴らに酒場を燃やされちゃう。噂は本当だったの。あんたがニルフガード人相手の商売女だって。聞かなかったことにする。憎しみは何も生まないもの。私の妹は奴らに吊るされたわ。修道院から犬みたいに引きずり出されてね。ニルフガードは迷信を信じないから神の怒りも恐れないってさ。あんたもそれと同じ。兄がいなきゃ、あんたの子はへその緒で首が締まって死んでた。妹は命の恩人さ。それでも神の怒りを恐れない？罰当たりのクソ女。ああ、ほっといて。このメダルが見えるか？その意味が分かったら下がっていろ。大丈夫か？ウィッチャーは子供をさらうらしいぞ。本当か？報酬に皇帝から何をもらった？領地か、エルフがもらったみたいに。失せろ、全員だ。どこへも行かねえぞ。お前らも逃がさねえ。引く気はなさそうだな。まあ、そんなやつ。大丈夫だ、もう終わった。ほっといて、出てってよ。あいつの顔を見ろ、恐ろしい。出て行って、二度と来ないで。巻き込まれるのはこりごりだ。さあ、行くぞ。There was a flashback in the first week, it didn't depict in such exactly what just happened. あの乱闘は俺たちのせいじゃない。いつだって言い訳ばっかり。相変わらずね。イエネファ、なぜ？報告があったの。ホワイトオーチャードにウィッチャーが現れたって。あなただと思ったわ。
見つけてくれるまで待っててもよかったけど、知ってるでしょ、我慢するのは苦手なの。ゲラルト、また会えて嬉しいわ。抱きしめたいぐらい。血まみれじゃなければね。悪いな、まさかこんな場所で会えるとは思ってなかった。想像してた再会とはだいぶ違う。どんな想像してたの？ニルフガードの護衛付きとは思わなかったんだ。ユネファー、誤解しないでくれ。わしも会えて嬉しい。だが説明はしてくれよ。もちろん。でもビジマに着いたらね。じゃあ馬に乗って。話ならここでもできる。近くに素晴らしい果樹園がある。花の季節で死体の匂いも気にせず過ごせるぞ。それは素敵だけど、残念ながら無理ね。実はビジマであなたを待ってる人がいるの。あまり待たせない方がいい相手よ。皇帝エムヒルバル・エムレイス。親しみを込めて呼ぶなら、舞い踊る白煙、その人よ。親しみを込めては聞けないなどな。前に会った時は殺されそうになった覚えがあるが。今はあなたと取引をしたいそうよ。断るのは許されないんだろ。少なくとも私は断らなかった。さぞ素晴らしい条件だったんだろうな。君が自由と引き換えにする条件などそうはない。人のためならなおさらだ。早く出発すれば早く謎が解けるわよ。来ないのか？わしは遠慮しよう。皇帝に招かれたのはお前だからな。わしにはケイアモルヘンでやることがあると言っただろ。ああ、そうだったな。今までありがとう、ベセミル。また近いうちにな。あなたの馬は速いの？それなりにな。なぜだ？分厚い壁で守られた町に戻りたいの。できるだけ早くね。最近よく君の夢を見ていた。どうせいやらしい夢でしょ。最初はな。でもその後は。その後は。その話は明日、あなたが謁見を終えた後でね。こんなものでしょう。
エムヒルが俺の身なりを気にするか。紳士たる者、陛下のお名前には必ず皇帝陛下とお付けください。ではベルジェールにおかけください。なんだって。その椅子です。この紳士のお顔を当たってくれ。もみあげも短くな。いいだろう。次はマニキュアでも塗るか。残念ながらそれには時間が足りません。衛生的で見苦しくない身なりを整えていただくには多くの手入れが必要ですから。頭を後ろに動かないでください。そのまま質問にも答えろ。将軍、それは今でなくてはなりませんか。むしろ今だ。喉に刃物を突きつけられている時ほど人が正直になれる時はない。アルバ師団の司令官モルブラン・ブーヒスだ。ウィッチャーよ、皇帝の御前にお前が連れ出される前に確かめておきたいことがある。形式的な手続きだが省略するわけにはいかん。ああ、書類は何よりも重要だからな。ではリビアのゲラルト、出生地不明、領主不明、年齢不明。これでは何もわからんな。もう少し最近の話をしよう。ラ・バレッテ城が包囲された時のことだ。城の防衛に当たっていた司令官の一人、アリアンの最後について聞こう。確かにあの戦いでは敵同士だった。俺たちは同じ力を似て、彼は逃げていった。去り際に城に火を放ってな。火の出所はそこだったのか。報告書ではドラゴンの仕業になっていたが、次だ。お前はその後、フロットサムの素敵な宿からバージェンへ向かった。なぜそんな芸当ができたか話せ。ロシと共にフロットサムを出た。入れ墨隊の指揮官で。多くの非人間族を殺した男でもある。奴のことはよく知ってる。面白い相手と手を組んだものだな。俺は全く面白くないがな。質問を続けてくれ。グズグズしてるとせっかく剃ったヒゲが生えてきそうだ。何度でも剃り直してやるさ。まあいい。悪名高いロックムインについてだ。お前はそこでもまた大きな戦いに関係しているな。トリス・メリゴールドが監禁されていたからだ。俺は彼女を大切に思っているし、大切な人を見捨てることはしない。そうか。おかげでラドビットは魔術師神秘会と評議会を配下に置けたわけだ。ニルフガードは正当な理由もなく戦争を始めた。お前らに道徳を説く権利はない。どうぞ動かないでください。もうすぐ終わります。それは私のセリフだがな。お前はメガスコープの不良によって友人のシレド・タンサービルが粉々になるのを目にしたはずだぞ。よ、友人というより古い知り合いだ。同情するほど親しくなかったが、吹き飛ばされるに値する行いをしたことは知ってる。彼は自分だけが善悪の判断をできると考えている。またそれを理由に自分が正義を行うことができると考えている。お仲間のガレットのレソがお前について語った言葉だ。的を射ているな。仲間？お前のな。まあ国家の利益のために難しい協力関係を構築せねばならん時もある。ウィッチャーと手を組むのもその一環だ。今も関係は続いてるのか。レソはどうしてる？それはこちらも知りたいところだ。そうか。レソはお前たちから逃げていると。真っ当な理由があるに違いない。帝国の方針転換といったところか。彼の行方は俺も知らないし、知ってても教える気はない。
たとえ喉元に刃物があろうとな。では最後に署名しろ。真実のみを話し、偽った場合は投獄または死刑に処されることを理解しているとか何とかが書かれた誓約書だ。ここと、ここだ。手続きがお済みでしたら、将軍はご退席ください。これからこちらの紳士のお召し物を選ばなければ。これも大切な仕事ですが、将軍のお力を借りるようなことではございません。残念だ。助言をしてやってもよかったのだが。ではな、ゲラルト。謁見では粗相のないように。結婚式の準備でもしている気分だ。その場合は、フロックコートや塩ビ服、場合によっては略式の夜会服をご用意します。ですが今回はこちらのお召し物からお選びください。俺の服はどこだ？ずっと前に行くべきだったところへ持って行きました。謁見の後、きれいにして糊を効かせてお返しいたします。お召し物をお選びになられましたら声をおかけください。But I want to stay with Pavel. Let's always do this with reception. I'd like to save it.皆を粗末にするのは愚かな考えです。そのお召し物でよろしいですか？鋲を打った上着を着て背中に剣を背負うスタイルが好みだが、ニルフガードに行っては何かことわざだ。次は何だ？鼻におしろいでも。その必要はございません。お顔の色はよろしいようです。これから南北全域の統治者の御前に立たれるのですから、正しい式礼をご確認いただきたく存じます。ご確認してくれ。ご覧ください。足は伸ばし、手の指は揃えて伸ばし、頭を下げ、顎を胸に。よろしいですかな？冗談だろう。いいえ、至って真剣にございます。陛下の御前で礼を失した者にどのような罰が与えられるかご存知ですか？鞭打ち200回です。あなた様が罰を受けるのは見るに忍びない。振る舞いが身につくまでここでお教えいたします。滑らかさと気品は足りませんが、おしゃらとしては悪くありません。こちらへどうぞ。皇帝陛下の問いかけにのみ答え、ご自分から話しかけないこと。尊号は正確にお使いください。偉大なる神聖皇帝陛下だろ。少々おたわむれが過ぎるようですな。くれぐれも粗相のないようにお願いしますよ。皇帝陛下でよいでしょう。敬意を込めてお呼びかけください。
Ingrami Ep Alcarzea, Desveana Incal Ep Morb, Emhir Bar Emreis! Ojiyo! And what's up with your mom? Kotehe. Aleya Epzo Orte. It's very interesting. His mom was sarcastic. Sama ga atama wo sangeru to wa ne. あの侍従を裏切りたくなかった。親しくなってみる。思い出を語り合うために呼んだのではなさそうだな。黙れ。我が娘シリラが戻った。ワイルドハントに追われ危険にさらされている。娘を探せ。そして世の元に連れてこい。本当か。シリアは遠い遠いところに行ったはずだ。噂話をするために貴様をここまで引っ張ってこさせたと思うか。誰にでも間違いはある。たとえ皇帝でも。貴様がどれほど無礼か忘れていた。貴様を説得する時間もその気もない。これはイエネファーに任せるとしよう。ヘッケンの後でな。軍隊には何人の兵がいる。2万3万か。なぜ俺が。わかるだろう。娘が貴様を信頼しているからだ。その通りだ。それでなぜお前がシリを探す。離れて暮らした年月を取り戻すためではないだろう。決まっておる。国家のためだ。話は終わりだ。貴様に拒否する権利はない。もっとも断る理由もあるな。破格の報酬を支払う。通常の仕事と比較にならんこともな。動機ではなく情報が必要だ。シリはよく訓練されてる。容易には見つけられない。諜報部隊に手伝わせよう。必要があれば軍も動員する。後のことはユネファーに聞くのよ。謁見は終わりだ。メルリッド、あの女に引き合わせろ。どうぞ離れないでください。宮廷においでの名誉あるお客様たちにとってあなた様は存在が無礼だろう。無関係など。テッアディゲエグランディサエヴィラザオエプトゥさん、ちょっといいか。それより話に加わらないか。中立について話してるんだ。維持するのが大変だって話さ。経験上よくわかるな。というと。状況は変えられない。物事から距離を置いても結局緊急の召喚に応じることになったり、断れない依頼が来て終わる。もう十分だ。話題を変えていいか。皇帝と話をしてきたぞ。ほう。なんで呼ばれたんだ。知らされていなかったのか。はあ。しかしウィッチャーの仕事では普通だろう。まあ確かに。じゃあな。ああ、またな。お散歩なら後で時間がございます。今は離れずにすみません。Come on.
か、まあ。イジマで見た顔だ。エンセルフィドデンガルトブライ。エセプラント。なりましたらまたお呼びください。羽ペンを削ったか。いいか。では帰る。ノビグラドの一の権力者は市議会の承認ビルドである。永遠の炎教団と闇社会の反対者たちに他なら、この二つの勢力は時に区別されている。どちらも似たりした残酷さと冷淡さを持ち。お待ちください。かかまだかけていません。もういい。報告書は自分で書く。交渉するだけでいい。同じものを3通にする。残念だが時間がない。ゲラルト、その服すごく素敵。さっさと脱ぎたくて仕方ない。場所が場所なら私だって一緒に服を脱いでしまいたいところだけど、でも今はやらなきゃいけないことがあるでしょ。私がエムヒルの宮殿にいる理由は分かった。ああ、どうやら俺も同じ運命のようだ。シリは本当に戻ってきたのか。何かの間違いじゃ。見て、我々の諜報員の報告によれば、これが今のあの子。あの小さなウィッチャーも今は立派な女性になってるの。我々の諜報員とはな、まったく素晴らしい順応性だ。ゲラルト、上げ足を取らないで。確かにエムヒルは戦争を始めて多くの血を流させた諜報人で、彼に殺された仲間もいるわ。でもこうするしかなかったの。だから善悪の議論は置いといて、今はシリを探すことに集中してね。あの子はワイルドハントに追われているらしい。昨日奴らが現れたことを考えると嘘ではなさそうだ。なぜ俺たちの居場所が分かった？私のせいよ。何ヶ月もシリを探し続けてたの。居場所を探す呪文、占い、方位術、あらゆる方法を使ったわ。ワイルドハントに嗅ぎつけられることは分かってたし、見つかる恐れもあったけど、うまくごまかせると思ってた。ごまかしきれなかったようだな。時々彼らが私を狙って追ってきてるのは感じてた。あなたやエムヒルの部下がいなければ捕まってたと思う。これ以上危険を犯すわけにはいかなさそうね。もっと伝統的な方法に、つまり私が知る中で最高の追跡者に頼ることにするわ。あなたがあの子を探すの、ワイルドハントより先にね。ワイルドハントは何のために資料を？見当もつかないわ。手紙で尋ねようにも宛先がわからないしね。私も知らないのよ。あの子の生まれや能力が関係してそうだけど、ワイルドハントがあの子の力で何をしたいのか考えたくもないわ。シリが目撃された場所はどこだ？2カ所あるわ。ベレンとノビグラド。ベレンの手がかりの方が確実ね。まずはそっちへ行くのがいいわ。十字路の宿屋にいるヘンドリックという男が皇帝の諜報員なの。彼に話を聞いて。合言葉とか秘密の握手の方法はないのか？ないわ。あなたが子供の時に憧れた夢を壊したならごめんね。ノビグラドからは噂しか聞こえてこないけど、共通のお友達が住んでるから協力を求めるといいわ。トリスメリゴールドよ。居心地のいい部屋を借りてるらしいわ。会いに行けば喜ぶだろうな。
だが君はどうするんだ。私はスケリッチに向かわないと。最近森を半分吹き飛ばすほどの魔力の爆発があったの。きっとシリが関係してるはず。ケイア・トロールドに行くから、何か分かったらそこに来て。最後に一つだけ。なぜもっと早く連絡をくれなかった。顔を見るのも嫌だったのか。邪魔したくなかったの。あなたがトリスと仲良くしてるって聞いてたから。記憶をなくしてたんだ。へえ、そう。もうやめましょうね。誤解だとか、君への愛にやっと気づいたとか聞きたくないのよ。またしばらく会えないな。別れたくないが仕方ない。そうね。ねえ、ベレンまで転送してあげましょうか。一瞬でつけるわよ。いや、馬で行くよ。着替えたらすぐ出発する。ご自由に。そうだ、その黒のベルベット最高に似合ってるわよ。そうか。鎧にこの素材の裏地でもつけるか。ではな、イエネバ。ええ。あなたとベセミルが荒野を放浪してる間、世の中で何が起こってたか知りたければ、バルアトレ大使と話すといいわ。ゲラルト、今が戦争中なのは分かってる。でもカッコつけて無茶しないでね。手がかりを見つけて無事に戻ってきて。待ってるから。傷はきれいに回復したようだな。バルアトレ大使か。イエネファーに最近の情勢を聞くよう勧められた。戦争や他の諸々についてな。いいとも。陛下に使える者同士腹を割って話そう。では地図の近くへ行こうか。最近スケリッジで変わったことは。何もない。あの島の連中はそれを誇りにしてるんだろう。何をするにも伝統にのっとって祖先と全く同じことをする。そして祖先と同じように人間同士で争い合い略奪する。時には我々の輸送船を襲う。これには困るが些細なことだ。スケリッジはいつの時代も歴史の表舞台には出てこない。それだけの存在なのさ。随分自信ありげだな。ブラン王が族長をまとめ上げたらどうする。全部族を率いて帝国の艦隊と戦ったら。ブラン王は老いて力もない。聞いた話では自分の船の名前さえ覚えているか怪しいほどだ。部族の統一などとても無理だろう。
ノビグラドはどうなってる？今も自由都市なのか？ああ。だがその自由も終わりが近い。オクセンフルトにラドビット、ここビジマには皇帝陛下。どちらもノビグラドの目と鼻の先にいて、金と船を必要としている。ノビグラドにはその両方がある。そのせいで町の雰囲気は、なんというか、一触即発だ。というと？恐怖から逃れようとした人々は、怒りをぶつけるための生贄を探す。これを理解し、利用しているのが永遠の炎教団だ。彼らは罪人を糾弾し、それが信者の生活を良くすると謳っている。戦争を始め、戦争で得をするのは誰か、決まってる。魔術師やエルフ、ドワーフたちだ。つまり人間以外さ。私は13年間ノビグラドに派遣されていた。最初は領事、後に大使として、あの町の残酷で皮肉で欲にまみれた現実を見てきた。だが今はそれ以上の恐怖を感じる。ベレンは今どうなってる？史上最悪だ。それ以下かもな。昔から蜜の流れる豊かな土地というわけではなかったが、今は血の川が流れてる。通過する軍隊によって畑は踏み荒らされ、穀物を奪われ、村を焼かれ、民は限界まで飢えている。それで、その地上の楽園の統治はうまくいってるのか？とてもそうは言えないな。我が軍は広範囲に広がりすぎて勢力としては弱く、そもそも湿地の森が広がっているせいで統治が困難だ。巡回に出た兵士が戻らないこともよくある。そんなわけで、一時的に一人の北方人を統治者として任命することになった。元はテメリア軍の下級士官だった男で、フィリップ・ステンガーだったが、その名より血まみれ男爵の異名の方が有名だが、彼には関わらない方がいいぞ。戦局はどうだ？ニルフガードの勝利は揺るがないとしても、今の状況が知りたい。これはここだけの話にしてくれよ。今なら誰も聞いていないから、我が国に有利な嘘も遠回しな皮肉もなしだ。冬が来るまでの我が軍の進撃は目覚ましいものだった。エイダーンは凄まじい混乱で、我が軍への抵抗は皆無だった。だから雪が降る前にポンター川まで進めたんだ。残るは弱体化したケイドウェンと、他の北方諸国からの救援要請を無視し続けていたラドビッド率いるレダニアだ。両国は和平を申し出るか、属国になる可能性すらあった。我々は勝利を確信して春を待ったのだ。ラドビッドが降伏すると？そうだ。だが期待は裏切られた。ラドビッドは和平特使を送ってこなかった。かといって我が軍に反撃するわけでもなく、なんと雪深いハヤブサ山脈を越え、同盟国であるケイドウェンを攻めたのだ。この攻撃はケイドウェンの人々に衝撃を与えた。まだ王の門を開けていない頃のことだ。率いる王もなく、士気も上がらぬまま、数回の小規模な戦闘で降伏し、ラドウィッドの配下に下った。春が来る頃には、二つの弱小国は強大な戦力を持つ一国に変わっている。コビリはどうなったんだ？コビリは中立が信条だ。そして軍事力も金もどちらの勢力からも無視される程度しかない。戦争の話に戻るが、この春にベレンの湿地帯で大規模な戦闘があった。激しい戦闘だったが、決着はつかず両軍に甚大な被害が出た。空前絶後と言ってもいい。ラドビッドはポンター川の向こう岸まで撤退した。今は安心していることだろうが、それも南からこちらの援軍が接近するまで。その時、エムヒル皇帝が奴を叩きのめす。このまま故郷へ帰らないのか？長々と行軍しなくていいし、死者も減るだろう。残念ながら諦めるには今までの投資が大きすぎる。最近スケリッチだ。何もない。そしてブラ。協力に感謝する。礼には及ばん。太陽がその道を照らすことを祈ろう。I'm not sure.
つ。どのようなご用でしょうか。俺の持ち物を返してくれ。シトラスとクローブでございます。お召し物を少しでも長く清潔に保ちましょう。そうか、ありがとう。皇帝陛下は忍耐強い方ではありません。一刻も早くお嬢様がお戻りになることを望んでおられます。そうだな、同じようなことを言われたよ。ではArmor of the Thousand Bows. I tell you, I guess I'm just...少しカードで勝負しないか。Asshole. Mm-hmm.
Here comes the safe scam. Replace the wrong card. Nande.少しカードで勝負しないか。Come on.少しカードで勝負。
dead ass me. That's nice. Come on. That's cool. カードで勝負しないと。Final attempt. The attempt was successful. I will simply go back on the stronger deck.
I'll sure thing, sure thing. Well, that's so great now that I am on my own, really. The trauma. Ixo! Come on, Roach. You're supposed to be.
things. There are many things. Let's see. い化け物め。ネッカーはここから出てきている。ロッドフィーンドの巣だ。破壊した。
はい。So cool, it'll be smaller.